なんとかしなきゃね。11レースってことは、うん、このレースやって次で終わっちゃうってことですか。そう。やばい、ちょっと頭抱えらさられられますね。さらされさらされます、抱えらされますね。ここもね、1号艇の栗木選手 A1 で、他が A2 と B1 の選手だけなんで、はい、まあ1が勝つと見ていいですよ。ずっとそういうレースだったんだけどね。めちゃくちゃ嫌な感じだよ。え？じゃあ今日の顔占い行ってみますか。はい、11レースドンドン。2人笑ってます。1と4、うん、笑ってる人が2人いた場合はうち。でも今のスタート展示見てたら1大丈夫って思っちゃいますよね。まあ多いのはあれを見て修正してくるパターンですから。だから俺これでクリッキーがなんかこうあのまんま遅えのかよっていうのはないと思うんだけどね。ただし2号艇の吉村選手はもともとスタート早い選手です、はい、1号艇クリッキー選手平均がコンマ16に対して吉村選手2号艇はコンマ13です。13のスタートってめっちゃ早い方で、今日の1走目のスタートが栗木選手は3コースから16、これは自分の平均です。だからいつも通り行けてる。吉村選手はダッシュから4コースから11、ちょっと早く。3号艇の長谷川さんはコンマ19の平均だから、さっきはコンマ12で行けてたけど、まあこんな感じ、イメージ的に。で4号艇ライタさんがフライングも1本持ってるコンマ18だから、さらに遅い、うん、5号艇荻野さんコンマ19もともと遅いで、さっきも平均通りのコンマ20、うん、ライタさんと同じぐらいだ、ほぼ。6号艇後藤さんもコンマ19、1走目29、うん、だからもう全然遅いと、もうダッシュは仕事できない。決まりましたね。決まりました、うん。クリッキーが万が一やられるとしたら2-1だ。私も2-1ちょっと気になりました。で俺はそういう時に買うのは1-2ではなく1-2ですから、なぜか刺さる1-2、2-1、これでいこう。芯ですよね、それ。芯の一概ですよね。さすが詳しいね。はい、もちろんですよ。でもこれで外はもう仕事できないっつってんだから、はい、それだったらもっと絞っていいんじゃないの。いや、やめとこ。だからこそつくんだもん。でしかもライタさん笑ってたんだもんね。だから4が行く展開もちょっと一応考えながらだ、うん、あ、そっか、ライタさん笑ってたんか、うん、なんで笑ってるんやろ。楽しかったもん。あ、モーター見てみよう。それ、おお、モーターがいいんですね、ライタさん。ほんとだ、めちゃくちゃ成績いいね、ライタさんのモーター。これただ気をつけたいのは、前節石川慎二さんという前付けの鬼のような人が乗って好成績なんです。でその前の節赤岩さんなんです、うん、赤岩さんもこれまた前付けゴリゴリ来るタイプで、めっちゃいい。好成績を収めたのは前付けに行った人なんだよね。でその前が吉川選手だから、ヨッシーもいい成績ではあるでしょ。ただこれライタさんがフライング1本持ってて、スタートそんなに行く人じゃないからさ、もうライタさんの4コースね、厳しいと思うんだよな俺。1-2、2-1の新一買い、上が3000円、下は2000円で合計2万で、もう外れたら最後いつもの通りですよ。玉砕覚悟で行くしかないんだ。僕はいつもそういうスタイルでやってんだ。絶対当てて最後ウェイキーの片目真っ黒塗って帰る。いや片目じゃねえよ、それ両目か、塗るのは。私こちらで行かせていただきます。絞ったね。1-2の4号、2-1の4号、うん、2-1、4号とかだったら50倍とか40倍あったんで、でかい、ここ来たらでかいんですよ。まあ2-1はありそうだよね。勝ちに行きます。よし、狙っていきましょう。よし、はい、行こう。さあさあ、2-1の4号でダブルでヒットしたいところです。ずっと負けてたのに11、12とか勝ってチャラにできるのがまたいいところですよね。その可能性があるのが、これ当てて、それを元手に
次のレースで一発逆転、はい、それもボートレース。 あすごいめっちゃ大画面今知った。もう見たくないまでありますもんねこれ。怖すぎて、怖すぎて。うわ狭い。よし、オッケー、74号機追い上げてまいりました。前までは3停止ぐらいになっています。新一がいが刺さったよこれ。号艇の続いて5号艇の荻野、3番手前これは5だね。もうねそれに対して小さく吉田池田ですが、うん、ここは振り切って2号艇の吉村が単独いいなぁ。いいかな、そろそろいいかな。見てもう見てくださいよ。いいよね見てください。スタートから仕掛けた5号艇荻野だったんですが、うまく先に回って、あ、19倍、19倍か。まあまあ、もうあんなに離れちゃいました。私の逆転の道のりはない。まあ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 、それでも3000入ってますから。先頭は1号艇のクリキショーです。人気答えました。折り返せばよかったんですね。こうじゃなくて。あー、そっちだったね。1245145の2。ひとまずごめんよ。うわー失礼して。ちょっとどうしよう。ちょっとダメだ今日。今日本当にやばいぞ。顔を売らない。確かに笑顔の内側1。じゃあ次の顔を売らないは、ほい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 、2人笑ってますよ。マジ56が笑ってます。ニコニコです。どうすんのこれ。笑顔の内側の法則で言ったら5だよ。飯山さんだから買いたいとも思うんですよね。さっき6コースで2着取っててここも行きたい。ただ二郎ちゃんもさっき休憩中のレースで4稼働4コースだったんですよ。で4から抜けていってまくりに行ったんだけど、なんか離れてダメだった。で結局船券にも絡めてないんですけど、あれは展開だったと思えるレースではあったんですね。だから4コースから5着になってますけど、1着を取りに行った結果5着になってしまったみたいな感じじゃないかなと思うんですけど、ただ内側も強いよね。前走成績がだって二郎ちゃんが4コースから5着これが展開でしょうがない、はい、で2号艇の田中さん6コースから2着、3号艇カジノさんは5コースから1着、素晴らしいまくり差しでした。で4号艇住谷さん2コースから1着で5号艇飯山さん6コースから2着みんな成績いいんですよ。分かんないです、そんな言われたら。まあ一応僕は目の前の収支をまくりに行きますけどね。1万9000円ですから。まくるのがですか。はい、絶対いけるじゃないですか。顔を信じたもん。ちゃんと信じてましたもんね。1号艇の二郎ちゃんが何かあるんじゃないか。何かあるとしたら誰が行くんだい。誰が行くんだい。田中さんがフライング1本持ってる上に平均スタートもともと遅い方なんですよ。それを考えるとここカジノ選手は全然あるんじゃないかと私は思いたい。勉強したこと覚えてますか。はい、はい、今いくら負けてますか。2万9000円。いくら使えるんですか。6000円。じゃあ6000円でいくら取らないといけないんですか。今日は勝つためにやるんでしょ。29000円足す6000円。はい、計算機でやるんだ。
計算機で3万5千円ね、はい、はい、まずここが来そうだなっていうところを考えた方がいいかもしれない。オッズだけで買うのはちょっとつまんなすぎるから、例えば3号艇のカジノさんが良さそうだったら13かな、13全でじゃあいけるんだろうか、13全のオッズを今あくまで現状ですけど見てみる。まず132が 21.5 倍、はい、1000円だと足んないよね。足んないです。で今から売れてオッズも下がるだろうからとりあえず2000円で考えておかなきゃいけない、はい、あ、じゃあ13全は買えないんだなっていうのがもう分かるわけです、はい、買えるとしたらもう2点ぐらいだ、うん、その2点でいいのか、うん、それとももうちょっとなんとかなりそうな、例えば1号だったら、あ、飯山さんか、さっき6コースから2着取ってたぞ、1000円2000円1000円1000円でもまくれる、うん、そういうやり方をしないと勝つためにはやれないです。勝つためにやってるので今日は。あとその来ると思ってないところを買うのかお前ってたまに言われたりしますけど、うん、そもそもそんな当たんねえじゃん、うん、自分が。ということは来ると思ってないところが来てるから外れるんだよね、うんうん、じゃあまたドドンシリーズいきましょうか。あー、ドドドンお願いします。奇跡はね起こるんじゃないの、起こすんだ。はい、OK、 今ドドン出ました。ドドン出ましたね。起こしに行くの、声変わってますよね今の。絶対エコーかかってるから。エコーかかってますよね。編集楽しみ。いや要はもう買わなきゃ当たらないじゃん、はいはい、そんなとこ来るかよって思われても買いましょうっていうことよ。私笑顔の内側法則でいきます。5、なるほど。ただね、それも本当に俺またあるなって思っちゃったのは、3のカジノさんのスタートがいいから、はい、でさっきも5コースからバーンと抜けてってドカーンってまくり出してんのカジノさんが、うん、と考えるとカジノさんが一気に仕掛けて空いた穴の5-1っていうのはすごくあると思う。まああの中野二郎ちゃんなのでインが普通に逃げての1-5-5-1まで俺は行きたいなとは思ってますけど。うわ、5めっちゃ色ついてますよ。折り点？はい。あ、でも、まあ、展示一周が2位で回り足が1位。うや、スミヤさんのタイムがカジノさんより 1.4 ぐらい良かったんですよ今。ほんま1-5でターンマークまでで一定心なんです、はい、同じタイミングでスタート切ってターンマークまでに一定心違いますってなったら4が行く4が行く、4が行く、4が行く、1は当然やられたくないから張る、うん、こういう形で行くのか。でもその時にはもう 2-3 がこう蹴散らされてますから、うん、ダーンはあるよ。でこの形になるのかこうなのか、うん、どこで4が叩けるかによるわけよ、うん、この状態でこういう感じになってたら、はい、もうここ全部終わるんですね、うん、でこうなってると5が一緒についていけるのか、こう来るからこの流れたこの間を縫ってこう入ってくるのか、うん、でうまいこと入ってくるとこの人は外をぶん回してるから入ってきて4-5-5-4の形まである。それぐらい住谷さんのタイムは速い。変えようかな、スミヤさんの一発のあんのかな。スミヤさん伸びてるっちゃ伸びてんな。あのスタート行ってんのはカジノさんじゃん、うん、でもそのカジノさんに4の遅れたスミヤさんがどれぐらい近寄ってっかを見ててみ。ここで一定心ある、うん、ほら、うーん、追いついてる感じしない？めっちゃ追いついてますね。ってことは同じで言ったら勝てちゃう。しかもさっきのカジノさんフライングだったんだよ。スミヤさんはもうゼロ台でピッチリいけてる。引っかかったら1-5ごっつぁんだな。これ間違いない。1-5-5-1は間違いない。できました。4-5-5-4全2000円、4-5-5-4間に誰か挟まる形、これも2000円で、1-4全と1-5全を各5000円でいけばほぼまくりです。これで143のドヤ攻めが来るともしかするとガミる可能性が出てくるというところでございます。私はこれでいきます。
5の41の前と45前、もうほぼほぼどれが来ても満州に近い配当です。これを各500円でいきたいと思います。1個だけまくれないところがあります。あ、ほんと？そんなのわかんない。451。気づいてないフリとかしてんの？451が60。そんなこうですよ、こう。チャンスですよね。4554なら一緒にで、51だと俺は514しかない、うん、あ、そっか。とにかく住谷さんが行ってくれなきゃ、もう行ってくれなきゃ、もう話はもう、うん、終わりです。ちょっといい向かい風が吹きそうな感じもあるぞ。頼む。なんか若干風が吹いてきた感じもしますね。え、ここでですか？え、ここで、ここで、ここでね、ここで、え、侵入が変わった。風の話してる場合じゃなかったよ。4554とかさ、ごあたまとか買ってんの？待って、ここに来て笑顔の外側が来るとかあります？違うよ、これで外内入れ替わったんだよ。あ、そうだ、笑顔の内法則だとすると6ですよ。もう勘弁してよ。そしたらさ、展示からやってほしいですよね。なんでそんな急に本番で変わるの？聞いてないし。ま、まだまだ、まだ始まってないんで、はい、大丈夫ですね。とりあえず俺は4が言ってくれればまず満足ができる。みなとも4、あ、うん、風の話してる場合じゃなかったよ。1番、2番、3番、ダッシュ、4番、6番、5番体系。住谷さん、行ったろ、行ったろ、ほい、行った。ダッシュで3艇が並んでコースアウトを決めていきました。4号艇の住谷が、はい、4が行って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 、ブロックに行った1号艇、内側区、2号艇、4が行って、そのうち逃げ差し争い、スタートは前提、21だ。1号艇のうち2号艇、田中が届いてきています。1号艇、2号艇、トップ争い、その狭間に6号艇、山田がいて3番手、あとは5番、3番、4番です。4が行ったは惜しかったけどな。2号艇の田中が先取りで、6号艇を待ってお差しになった1号艇、させる可能ですが、入ってくるか、少し最後に触れました。21だ。さあ、トップ2号艇の田中、それに内から迫れるか。1号艇、中野ですが、時計前では2号艇、1号艇、定款は2艇身少々。216。この後ろ4番手のところは、4番、5番、3番、3艇一線です。西内マーク、2号艇の田中から1号艇の中野、3番手は3番手。いやー、今日は何なん。でも、住谷さんは面白いとこ言ってくれた。言ってくれた。あのまま行ききると思ったけど。それだけでも私は予想した甲斐があります。2号艇田中剛、続いて1号艇の中野次郎、3番手6号艇の山田哲也、上位変わらず2番、1番、6番で最終周回が入っています。なんか今日本当予想したとこ来ないですね。難しかったね。今日難しかったですね、本当に。これもつくんだろうな。やや飛びつき気味になりました。その隙にコースから小さくさせた2号艇の田中剛が先頭。1号艇中野次郎2番手、3番手は6号艇の山田哲也、1番、6番で残り178倍。5号艇山、4号艇住谷、3号艇柏野でラストコーナーです。いいとこ来た。初日2着1着後発進になっていきます。2号艇の田中剛、奥が深い。216。4が行って1が流れたら5がズドンのパターンだから、うん、その位置にいたのは6号艇なんだよな。なんでそれで2、1になるの？むずすぎ。いやー、結果、私が、じゃあ負けました。マイナス35,000円、ういちさんがマイナス91,000円。私は、坊主です、今日出ちゃったね。坊主です、初めてやっちゃったね。あの、私って12レースやってて、そもそも坊主になったことって本当にないんですよ。あ、じゃあまだ救いあります。今日12レースやってないから。あ、そっか。間の休憩をやってたら全部当たってたんだ。確かに。それ入れたら勝ってんじゃない。確かに。
まだまだ24畳長いですから。まだ半分もいってないんですね。全然次行ってようやく3分の1ですから。おまだまだです。旅は続きますね。そう長いですからしっかり。で結論から言うと、奇跡とかやっぱ起こせないね早くないんですか。ダメだった。あ証明していきましょう。あと残りの旅で